はい、皆さん、こんにちは。ミスターミラーレスです。今日はミスターミラーレスチャンネルをご視聴いただき、ありがとうございます。写真編です。で、一応ですね、題名がですね、体育館バレー選手写真は、マイクロフォーサーズでも撮れますよと。で、これはバレー選手だけじゃなくて、バスケット選手とか、あと、他にもいろいろあるじゃないですか。卓球とかね。あと、バドミントンとか、もしくは、体育館で、やってる競技ですよね。そういうのを、マイクロ放送でも撮れますよと。で、たまたまバレー選手は、今年はね、取り行ってないんですよね。今2021年じゃないですか。で、今年はね、いろいろ諸事情でちょっと取り行ってはないんですけど、一切。去年、だから20年。2020年の2月に、オリンパス OMD-EM1 マーク2よね。マーク2で、これ2020年2月に買うたんですけど、去年。で、あと M 随行 ED300mmF4.8S プロも去年買ったんですけど、こっち新品買って、こっちは中古なんですけど。で、あのー購入してね、1週間から2週間以内ぐらいだったと思うんだけど、ぐらいで、ちょっと今回このバレーの選手の写真撮ったんですよ。で、使い方がね、いろいろマニュアルでも使ったりしたんだけど、ちょっとね、まだ慣れてなかった。この時はほとんどオートで、今回写真2枚、今から写真1番、2番、2枚出すんですけど、2枚ともオートで撮ってます。まだ買って1、2週間で今一歩よくわからなかったんで、マニュアルでも撮ってますよ。マニュアルでも撮ったりしとるのが他のであるんだけど、ちょっと今回この場はオートで撮ってます、2枚。でね、スポーツ言っても、動いてないとこ撮ってますんで。動いとるとこもね、撮ったんだけどね、オートで撮っとったんで、シャッタースピードが遅くて、あの結局、体育館の室内で、オートで撮ったんだけど、あの ISO とかいろいろオートだけ勝手にやるじゃないですか。やったけど、シャッタースピードが遅くて、ブレてましたんで、もうオートの分のシャッター、スポーツの、この時、映画にほとんど撮れてないです。何枚か撮ったかね、ちょっとマニュアルでやったので、とりあえず撮れてなかったんで、あのとりあえずオートです。だからもう全然止まっとる分だけです。2枚。で、選手がですね、V2 リーグ、広島だったら広島大野石油が、オイラーズってあるんですけども、そこと、あと、県外から来るんですけど、たまたま千葉エンゼルクロス、千葉エンゼルクロスですね。いうV2 リーグが来てまして、で、そこの中で、私がちらっと見て、皆さん全部ね、綺麗な人なんだけど、あの私が、この人ちょっと撮りたいな、思ってちょっと2、3枚撮って、一応、関根優香さんかね。関根優香選手。関根優香選手のとりあえず2枚撮ってますんで。で、ね、だから、あの一応ね、私が見る限りですよ。他の人もみんな綺麗な人なんですよ。他の人もみんな綺麗な人なんだけど、あの関根優香さんがパッと見たときには、私、仲いいなと思ったんで、ちょっと撮りましたんで、皆さん千葉エンゼルクロスですんで、関東の人は、ぜひ千葉エンゼルクロス V2 リーグね、バレーボール、応援行っちゃって、関根さん、綺麗な人でしたんで、写真撮ってあげればいいと思いますよ。で、あのね、V2 リーグでそんなにね、値段も高くないんでね、入場料払うて、写真撮ってあげりゃいいと思いますよ。千葉エンゼルクロスだから、関東の人がいいと思いますんで。私ら関東に年に、運が悪かったら数回、運が良かっても、1ヶ月、2ヶ月に1回か、1ヶ月に1回か。そういうレベルですんでね。場合によっては2ヶ月、3ヶ月に1回ぐらいのレベルだけ。本当運が悪かったら年に数回だけ。
千葉の人は、千葉よりか、関東の人は結構見れるんじゃないですかね。だから、関根優香選手応援してあげちゃったらいいと思いますよ。それでね、一応その取った分が、まずね、何が、このマイクロフォーサーズでも取れますよ、言うんだけど、ね、これ、300mF4IS プロ。これ単焦点なんですけどね。で、マーク2。今持ったマーク3ですけど、まあこれマーク2でね、取ったんですけど、あの、こういうの取るときにね、僕思ったんだけど、これはあくまで僕のやり方よ。皆さんみんな似たり寄ったりなことやっとると思うんだけど、あの、ほとんど手持ちなんだけど、やっぱりちょっと重いんですよね、レンズが。重いんで一脚使われるのが一番いいかもしれないですね。三脚はちょっともう邪魔だし、あまりよろしいないんで、動けんからね。だから、一脚を使われたらいいと思います。私も時々一脚使います。ただ手持ちでもやるし。で、あのそれでね、もうこの300ミリだったらどれぐらいの距離で、どれぐらいの大きさで映るのをね、もう頭の中でね、もう埋め込んで覚えとくべきだね。もう私も、この間もまた調査行ってきたんだけど、マーク3のね。で、トリミングしました。クロップいうかね、トリミングして、あの、小さいのを小さいから大きくトリミングしました。で、トリミングして広がったわけだから、画素数が、これ2000ちょっとなんだけど、要は2000万ちょっと画素なんだけど、減ってますよね。画素数が減って、あのー劣化しておるよね、ちょっと多分。ちょっとここのね、数字的なこととか、こういう、あの数学的なことは、私国語能力もないんだけど、数学能力もないんで、ちゃんとした数字とか計算力は入れないですけど、実践、とにかく私はもう実践なんで、実践あるのみで、自分で大体感覚を覚える方なんで、もう、この数字はどうでもいいんで、とりあえずトリミングして、要するにこのレンズで20メーターぐらいだったら、大体身長は155センチの人だったらここまで入るんじゃなとか、175センチの人はここまで入るんじゃないのがわかるんで、175センチのとこ全部入ったら24、5メーターじゃないのももう全部大体、把握しとるんで、今。自分と被写体の距離がなんぼの時にどれぐらい入るかいうのをちょっと知りたかったのがあるんです。で、今回、こんな感じでトリミングしたから、ちょっと映りは悪いんですけど、ただ何が言いたいかな、そのマイクロフォーサーズでも、ちょっとトリミングしたから悪いですけど、で、ノイズもね、やっぱり出とるけど、あれはISO がちょっと高いですからね、ノイズも出とるけど、いろいろ工夫したらね、ノイズ消せますんで、あの、あれだったかな、鳥取の方おるじゃないですか、都市防災の人だったかな。なんかあの人がなんかソフト、なんとかいう、DR なんとか、ちょっと忘れた。なんとかいうソフトで、マイクロフォーサーズのなんか消し取ったと思うんだけど、ソフト使いやえんか。私はえっ、と、あれ、ルミナ、もう今めんどくさいけど、ほとんどルミナ AI 使うんだけど、フォトショップじゃ、ライトルームもうめんどくさいけ、金もったいないけね、もうルミナ 4使えるんだけど、あれでもね、ノイズ消せますんでね、あれで、いろいろいじりゃ消えますんで、あれで消したらいいよ思いますよ、ちょっと。完全には無理だけどね。で、ここのアイスを落としたらいいんだけど、落としたら当然、いろいろこっちで不具合が出てくるんだけど、そこら辺をね、うまい具合にやっちゃったら、あとソフトでいじれば、多少は改善されますんで、ただ、それはね、フルサイズの EOS R6 とかね、R5 も R6、感度が英文でやりゃ、あっちの方が映りはええんじゃろうけど、ただ結論、マイクロフォーサーでも撮れるよ、ということですね。体育館とかでね、室内とか。外、郊外とかで、野外。外で晴れとったら、
まあ、EOS R の方がいいだろうけど、まあ実際前に見せてもらっていいのはもう分かったんだけど、まあ、なんかね、マイクロフォーサーズでも別に普通に撮れましたけどね。まあ、一応要は、映りをね、ものすごい気にするんやったらもうEOS R6 ぐらいの方がいいんかもしれんけど、そんなに気にするんやったらもう、これでも撮れますよと。で、今回はオートでやっとるんで、去年工程1、2週間の時のあんまり使い方わからんけど、オートでやっとるんで、マニュアルでもう一度いろいろ絞ったり、ごちゃごちゃ映画にやりゃ、多分まだ綺麗に撮れますんで、さらにトリミングしとるんで、こんな感じなんだけど、これ多分15メーター、もう10メーター以内だったらものすごく綺麗に撮れますよ、これ。で、15メーターぐらいまでだったらまあまあ綺麗に撮れますね。まあ、撮れることです。ものすごくシビアに気にするんだったら、フルサイズされちゃった方がいいかもしれんけど、まあ、今日は見ていただきありがとうございます。また、いろいろ出していこうと思います。